皆さんこんにちは、久保智子です。最近暑いですよね。暑くなるとエアコンや扇風機をついつい強めてしまいがちですが、今年の6月に7年ぶりに政府から電気の節約を呼びかける節電要請が行われました。この夏もさらに暑くなると電力需給逼迫警報が発令されるかもしれません。そこで今回はエネルギーの専門家に節電要請って何、簡単にできる節電方法について解説していただきます。それでは橋本さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。早速ですが橋本さん、7年ぶりの節電要請ということですが、なぜそのような呼びかけが出されたんでしょうか。簡単に言いますと、皆さんが使う電気の量に対して発電する電気の量が足りなくなってしまうことによって停電が発生するという状況を防ぐために要請がなされました。実は今日本の発電量というのは少なくなっているという現状があります。主な原因としては3月に発生した福島県沖地震の影響、また相次ぐ火力発電所の停止、また燃料価格の高騰などが挙げられます。一方で使う電気の量に目を向けてみると、今年は猛暑が予想されていて皆さん冷房をたくさん使うと思うんですよね。それで使う電気の量は増えてしまうと。使う電気の量が増えているにもかかわらず発電量が少ないということで電気が足りなくなってしまうということが懸念されています。電気と電気というのは密接な関係があるんですね。そうなんです。実は今日本の総発電量の約 20% が再生可能エネルギーによる発電となっています。再生可能エネルギーというのは自然の力を借りて発電するものですので、気候とも密接に関わっているんです。確かに太陽光発電は日光、風力発電は風、水力発電は雨が関係してますよね。おっしゃる通りです。突然ですが久保さんはどういった日に電気の需要が高まると思いますか。そうですね、暑い時にエアコンを使って消費量が増えるとかですかね。おっしゃる通りです。さらには暑い日にエアコンを使うと夜になってもなかなか気温が下がらずにそのまま皆さんつけっぱなしにしていることになると思うんですよね。電気の消費量は変わらない。一方で夜になると太陽光発電は発電できなくなってしまいますので発電量は減ってしまいます。このように使う電気と発電量のバランスが崩れてしまうということが起こってしまいます。発電にも電気の需要にも電気が関係しているんですね。ところで停電が起きると復旧までどのぐらいかかるんでしょうか。おおむね3時間から6時間程度と言われてますが、場合によっては2、3日停電が続くなんていうこともあります。少し想像していただきたいのですが、例えば大きな病院であるとか介護施設なんかで少しでも停電が起こったらどうなるでしょうか。多分人命に関わるような問題が起こってしまうということが容易に想像できるかなと思っています。ですのでそういった重要な施設には少しでも停電を起こしてはならないと。そうですね、その他にも警察署や消防署なども停電になったら困りそうですよね。今言ったような重要な施設に対しては停電を起こすことができないので優先的に電気を供給するということは考えられます。一方でそちらを優先する代わりに一般のご家庭に対しては電気を止めてしまおうということで停電が起こったりなんてことも考えられます。なるほど、勉強になります。電力需給が逼迫しないためにも一人一人が節電することが大切なんです。では具体的にどのようなことをすればいいんでしょうか。ここで久保さんに質問なのですが、はい、夏の日の家電で一番こう電力の消費が食うものって何だと思いますか。エアコンですか。おっしゃる通りです。やっぱり夏の電気の消費量ってエアコンの消費がかなりを占めるんですね。なのでエアコンを上手に使うことでかなりの節電効果というのが期待できるんです。設定温度は外の気温との差が小さいほどいいです。でも暑さは人によって感じ方が異なるのでそれぞれ負担にならない程度に設定いただければ良いと思います。またそれ以外にも室外機の周りや吹き出し口の掃除をしたりサーキュレーターを合わせて使ったり、あるいは昔ながらのすだれを使うなんていうのも効果的なんです。冷蔵庫も消費電力が大きいというのは知ってますか。そうなんですね。そうなんです。
えば夏の日にお茶を沸かして熱々のまんま冷蔵庫で冷やしたりなんてことはしてませんか？さすがに熱々というのはないんですけれども、まだぬるいかなぐらいで入れてしまうことはありますね。熱々でこれ入れてしまってると冷蔵庫がその分頑張って冷やそうとするので消費電力が上がってしまうんです。ですので冷蔵庫以外ですね、十分冷ましてから冷やすということで節電にもつながるんです。そうなんですね。身近なことから節電のことできることたくさんありそうですね。早速今日から試してみたいと思います。はい、一緒に頑張りましょう。天気 GP では電気の需給に関わる毎日の天気予報を確認できます。また冷房が必要かどうかの情報は冷房指数で確認することができますので、ぜひ参考になさってみてください。8月は東日本や西日本では気温は平年よりも高く、北日本や沖縄奄美では平年並みか高い予想となっています。この後も厳しい暑さとなる日が続きますので、無理のない範囲で節電を心がけたいものですよね。ではまた次の動画でお会いしましょう。